そこを曲げて命ばかりはなりませぬな。雪村は関ヶ原へ向かう秀忠様の軍を足止めし、地産せしめた。生かしておいては戦場で死んでいった者に示しがつきません。うん、どうか真田の地ここで絶やさねば禍根となりましょう。ならば我が娘我が婿も殺せと仰せか。拙者からも願い申す。お聞き入れくださらねば殿と一戦交えることになりまする。真田幸村、良き家族を持った者よ。雪村を許す。はっ。家を守るため生きるか、まこと重きによな。ここに天下太平はなった。長き忍び働き大気であった。今は今はしばし休め半蔵。太平か、奴の息がある限り幻に過ぎぬ。我が肉体朽ちる前に奴を闇に滅す。雪村様、これうちの畑で採れたの。初物だからぜひ雪村様にって。おっかあが。ありがとう、いつもすまない。雪村様はすごく強いお侍さんなんでしょ。私の兄さんより強い。さあどうだろう。さっきがどうしたの。いや、もう平気だ。ここは風が冷たい。部屋に入ろう。時間切れか。命拾いしたな、雪村。肉体は朽ちる。人ならば逃れ得ぬ宿命よ。されど影は不滅。関ヶ原の戦いに勝利した徳川家康は征夷大将軍につき、江戸に幕府を開いた。信行は弟幸村の除名が許されたことを深く感謝し、上田藩主として家康と幕府に献身的に尽くした。やがて関ヶ原の戦いから15年後、豊臣家は幕府と決裂、大阪城に挙兵した。信行は家康の目指す太平の世を完成させるため諸大名と共に軍を率いて大阪城を囲む。大阪城にこもる浪人たちの中には、関ヶ原の敗戦後九度山に蟄居を命じられていた雪村の姿があった。真田の将、大阪の陣。この手で守ってみせ。稲も続きます。
雪村が豊臣方に。さようか。申し訳ございませぬ。ですが弟の分までこの信行が働いてご覧に入れます。いい手は真田のため、弟のためか。そなたは幹となって咲かせたいのだな、雪村という花を。だが花は散るものだ。わしも徳川という木から花が散るのを幾度見てきたか。さぞやおつらかったことでしょう。花の散るのを惜しむのは人の勝手な解釈に過ぎぬ。花は散り、明くる年にはまた開く。民という花、蝶という花、時を超えて咲き続けることにこそ意味がある。よいな信行、花が散るのを悲しんではならぬ。大阪城の包囲はなった。総攻めを始め。この一戦にて乱世に幕を下ろす。この真田丸こそ守りの要、いかな敵とて寄せつける。全救援行う。好きにはさせん。
Nobuyuki 様、ここは稲田。見事に苦戦しておる。さすがは雪村。ならば、こちらは大筒にて敵を崩す。準備急げ。このままではまずい。急ぎ大筒拠点を落とし、攻撃を食い止めよう。任せて。さあみんな、二手に分かれて出撃よ。大筒は徳川軍の切り札。邪魔はさせない。地味ながら良い働きをしておる。これで少しは楽になるか。戦救援行う。頑張れ。まだ勝機はあるぞ。あとは私の古い作品を探るか。お前戦救援行う。好きにはさせん。力負けしているか。敵将、撃ち取ったり。に住んでよかった。
かったか。Nobuyuki、雪村こそ戦国最後を彩る大輪の花。だが花は散るが定め。心得ています。叶う相手ではなかったか。見事な働き、お主こそ我が宝よ。あとは私に。これで少しは楽になる。以上、一と二人。好きにはさせん。させん。
負けしているか。好像好像
敵将撃ち取ったり。秀頼様が撃たれたか。もはやこれまで。せめて家康公を撃ち、あと違う。お前は私が止める。自制しろ。雪村様は死なない。好きにはさせん。死なせない。敵の方が一枚上手か。好きにはさせん。まだ燃え尽きます。モノノフの位置示すは今。好きにはさせん。世にモノノフの生き様を示す。私には家康公しか見えません。分かってる。お前はお前の魂を命ずるままに戦え。私はなすべきをなす。家康様のもとへは行かせぬ。通してください。そうでなければ私は。雪村来い、勝負だ。この日が来ることは知っていた。覚悟はできている。花と血はこの雪村の役目なれば。兄上、真田の血を頼みます。魂はこの雪村が引き受けた。雪村咲かせた花、私が守っていこう。